ナザレのイエス様、聖霊様、いつもいつも私たちに愛と光を照らし包んでいただいて感謝いたします。この上ない幸せです。私たちの仲間であり友であるゴリカレのステラが手術を受けます。彼女がイエス様の光の中、愛の中で心を静かに穏やかにイエス様に身を任せ、そこにいることができますように。ステラの家族が安心して身を任せていられますように。そこにある空間がよりイエス様の光で包まれ守られ、愛に満ちあふれる空間でありますよ。無事終えることができますように願います。